点を上げた。大丈夫か、リク。リクじゃない。偽物だ。いつどこで、何のために生まれたかも思い出せない。消えずに残っているのは、お前とナミネのことだけさ。そいつも、嘘の記憶だけどな。ねえ、ナミネ。リクの記憶を元に戻す方法はないのかい？それは…俺に構うな。もういいんだ。待てよ。偽物だとかそんなのもう関係ないって。ここにいるお前は他の誰でもない、お前だけの心を持ってるんだろ。お前の思い出はお前だけのものなんだから大切にしろよ。ソラ、お前は優しいな。お前の気持ちは本物だって、偽物の俺でもわかるよ。それだけでいい。リク。あいつ。僕たちの記憶は戻る？うん。思い出せなくなっても記憶が消えたわけじゃないから。どういうこと？過去を一つ思い出すと一緒に別の記憶も蘇って、やがていろいろ思い出していくでしょ。記憶はつながっているの。たくさんの記憶のかけらが鎖のように連なって人の心をつなぎ止めてる。私の力は記憶を消すんじゃなくて、つながりをほどいてつなぎ直すものだから、みんなの記憶は消えてないよ。では取り戻せるんだね。でもそれには私が勝手につなぎ直した記憶の鎖を一旦ほどかないと。それから心の奥に散らばった思い出のかけらを集めて
記憶の鎖を元に戻すの。時間かかると思う。だけど多分うまくいく。ううん、多分じゃなくて必ず。今度は私が助ける番だから。わかった。ナミネに任せるよ。ん？ちょっと待った。この城での記憶の鎖をほどくと言ったね。ということは…うん。ここで起きたことはみんな、思い出せなくなる。ナミネのこともか？ごめんね。そうするしかないんだ。ねえ、ソラ。どちらかを選んで。城での記憶をなくす代わりに、元の思い出を取り戻すか。城での記憶を残す代わりに、大事な思い出をなくしたままか。選ぶしか、ないのか。うん。元に戻してくれ。うん、わかった。嘘の思い出なんかなくした方がいいもんね。本当に大切な人のことちゃんと思い出したいよね。誰だってそうだもんね。でも消せば記憶は戻る。大丈夫。少し時間がかかるけれど、私に任せて。でも目が覚めたら僕たちナミネを忘れてるんだよね。それじゃお礼を言えないよ。それなら心配ない。地味にメモに記録しておこう。ナミネにお礼を言うってね。そうか、それだったら安心だ。じゃあナミネ、おやすみ。おやすみなさい。ソラも、早く。わかった。私たち、嘘から始まったけど、ソラに会えて、本当に良かったと思ってるよ。うん、俺も。ナミネに会えた時とか、名前を思い出せた時は、すごく嬉しかった。あの時の気持ちは、嘘なんかじゃない。さよなら。さよならじゃないだろ。目が覚めたらまた会えるって。そしたら今度は、嘘じゃなくて、ちゃんと本当の友達になれる。約束しよう、ナミネ。その約束も忘れちゃうよ。記憶の鎖はほどけても、記憶のかけらは消えないんだろ。約束した思い出は、必ず心のどこかに残る。そう思うんだ。そうだね。じゃあ、約束しよっか。ああ。約束だ。記憶のかけらたちは心の闇に沈んでいて、一つ一つを探せないの。でも空には大切な約束を交わしたかけがえのない人がいる。それは君の光、闇の中の光。その人のことを思い出せば
闇に沈んでいた記憶がみんな戻ってくる。大切な約束。ほら、あのお守り。私の力で形は変わったけれど、空があの人を思い出したら本当の姿に戻ったでしょ。みんな、ナミネ？大丈夫。空は私を忘れるけど、約束があるから戻ってこられる。約束したもんな。そう、さっきの約束がいつか私たちをつなぐ光になる。だから今は忘れても。ああ、絶対になくさない。